航空機整備を直に見る機会、そうないと思います。まあ、見るだけではなく、やっぱり感じていただく、まあ、音もそうですし、匂いもそうですし、そういったところを見ていただき、航空機の安全はどういうふうに作り込まれているか、飛ばすだけではありません。飛ばすために整備は絶対必要ですし、そういう縁の下の地下マッチの領域でしょうけれども、そういったところをですね、まあ、そういう姿を見て、理解をしていただければ幸いですし、まあ、大げさに言えば新たな観光資源、いわゆる沖縄に来ればこういう仕事も見られるんだと、まあ、こんなようなところをぜひですね、我々も提供していきたいですし、まずは航空業界に興味を持っていただく。で、なおかつ、まあ、MJP ファン、まあ、MR ジャパンファンとか、私もこういう将来仕事したいなとか、でまさに地元の子たちが活躍できるフィールド、こういったものを感じてほしいですし、将来一緒に働けたら最高だなと。